皆さんこんにちは。 RE の曽根です。小松道夫技術士と出会ってから進めている、二酸化炭素を増やさないものづくり、これは世界を救うようになると思います。地球はまだまだ良くなります。二酸化炭素を増やさなく世界の脱炭素に貢献していく、温暖化を止める、そんな活動を、少しずつ広げていきたいと思って浜中会津の力で会津から活動中です。どうぞよろしくお願いします。